こんにちは。日本学術書道会の田村貴団です。今日も日報出版社の前後牧場筆記から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は、詩は従銀に至って初めて功を見るです。詩というものは推敲を重ねるほどにいい味が加わるものである。人間の修行もこれと同じことが言えます。それでは今から詩は従銀に至って初めて功を見るを書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。